1692回始めます。2023年10月8日です、テレ朝ニュースからですね、今日はなんかちっちゃなニュースっていうかね、こまごまニュースいっぱいあるんだけども、いつものニュースって感じですね。どれもこれも、老人ホームで95歳女性のカード、95歳の女性の、クレジットカードなのか銀行カードなのか、これ無断使用したと。ひどいですね。95歳の、老人ホームに入っている女性のカードを無断で使用、約100万円引き出した職員を逮捕っていうことで、横浜市、ひどいね。有料老人ホーム職員が有料老人ホームの職員が入居している95歳の女性のキャッシュカードを使い、無断で銀行口座から現金を引き出したとして逮捕されましたと。不審な引き落としに親族が、気づき発覚しましたと。横浜市中区のメディカルホームグランダ横浜三景園っていうのかなの職員内田和明容疑者50歳やだね、アラフィフだね、は6月から8月にかけて施設に入居している95歳の女性のキャッシュカードを使い、無断で ATM から8回にわたり現金合わせて94万5千円を引き出した疑いが持たれていますということで、有料老人ホームの職員ね、50歳の男性、入居者のね、お年寄りのキャッシュカードを勝手に使って現金引き落とし、今もう本当多いからね、有料老人ホームとか高齢者施設入ってる方多いんで、職員も多いんで、おそらくいわゆる介護職っていうのかな、200万人以上いますからね、日本全国に。ってことは、その入居してる人も200万人、300万人ぐらいいると思うんでね、200万人以上は。高齢者ね、施設に入ってる。こういうケースも多々あって、当たり前なんだけど、当たり前でいいんですかみたいなね。ねえ、老人ホームに入ったら一応安全な場所に入ったっていう感じがあるんだけど、職員がこれじゃね、本当にね、これこういうのを続くとね、本当ね、高齢者施設で働く身として私ね、親族の方々からね、そういう目で見られるっていうのはあるからね、こういう犯罪、どの職種でもそうですよ、学校の先生でもね、警察でも消防でも病院の看護師でも、介護員でも、あんまり嫌なニュースがね、自分の職種であると自分までなんか疑われるような気がしてね、そういう意味でもね、こういうのは起こしてほしくない。しかもこの50歳、同年代じゃないですか、氷河期世代ね、何をやってるんだと。95万円を8回にわたり、引き出したと。ちょくちょく引き出せばバレないんじゃないかと思ったのかね。いや、バレるっしょ、これもバレるっしょ、おかしいなっていうね、親族から訴えがあったと。そりゃそうだよ、老人ホーム入って、たかだか数ヶ月の間に8回とか引き落としできるのっていう95歳の女性が、それ考えたら、いや、バレるだろっていうのが、考えてくださいよ、本当にアラフィフ、いい大人なんだから。はい、ということでね、皆さん、本当ね、なんていうのかな、不正とかね、そういうのはしないようにしましょう、ね、これ貧乏、お金欲しいのは分かるんだけど、清く貧しくね、製品の思想でいきましょうよ。はい、お金なんかあれはあったでいいんだけど、なけりゃないで、ね、ないなりにやるしかないんだから、本当にね、欲しいなら稼ぐしかないよね、身を粉にして。はい、終わります。チャンネル登録、高評価お願いします。失礼します。